さようなら。私が子供の頃、家族で海に行った時の話。私は海の家で水着に着替え、浮き輪持って、さて泳ごうか、と砂浜に出たのだが、なぜか目の前に母が後ろ向きで立っていて、私の方を振り向き、まるまる、さようなら。と言って海に向かって歩いていった。その時私は母が受水自殺するつもりだと思い、泣きじゃくりながら母の後を追いかけた。しかし、すぐに後ろから父に腕をつかまれてしまい、早くしないとお母さんが死んじゃう、と泣きながら父に懇願した。そうしたら父は、お母さんならここにいるだろうが、と言って海の家を指さした。本当にいた。てか、母は海の家の畳の上でぐうすか寝てた。驚いてすぐ海へ顔を戻すと、もう一人の母はいなくなっていた。変な幻を見たもんだと当時は思っていたが、もしあの時父がいなかったら、そのまま海中まで追いかけて、溺れ死んでいたかもしれないな、と思う、今日この頃。スケッチ。喫茶店でバイトをしていた時の話。寂れた喫茶店で時間帯問わずいつもガラッとしてる店でした。ある日、一組のカップルが来店し、コーヒーを一杯ずつ注文したきり、延々と席に座っている。ほんと座ってるだけなのね。話もしないし、お互いの顔を見るわけでもない。うつむき加減に二人ともじーっと座っている。そこにもう一人客が入ってきた。若い男性で、この人はしょっちゅう店に来る常連。漫画家なのかイラスト関係の人なのかわからないけど、小さいスケッチブックをいつも持っていて、店内の風景だとか、コップや食べ物をスケッチするのが日課みたい。案の定、例のカップルをいい題材だと思ったのか、サンドイッチパクつきながら盗み見して鉛筆を動かし始めた。コーヒーのおかわりを持っていくついでに、何気なく描かれたスケッチを見て、びっくりした。四人用の席に向き合って座っていたカップル。その男性の隣に、もう一人、同年代くらいの女性が描かれていた。絵の中のカップルは、やはりうつむき加減で、暗い表情で描かれているのだが、そのいないはずの女性の絵は、すごく楽しそうにはしゃいでいるような描写の仕方で、違和感ありすぎて不気味だった。いたずら心でそれが描いてあったのか、それとも実際そういう風に見えていたのかはわかりません。顔に穴。心霊現象なのか精神的なもんなのかわからないけど、私は時々人の顔に穴が開いているように見えることがある。知ってる人いるかな？奇病で顔面に穴が開いた人の画像。見たことある人ならわかると思うが、あれと似ている。顔面にぽっかり穴が開いていて、目も鼻も口もない状態。ただどっちかというと穴というより、黒く塗りつぶされてるって言った方が正しいかな。別に私自身に霊感があるわけじゃないし、
曰く付きの家系ってわけでもないし、生まれてこの方、心霊体験したこともない。この顔の穴も最初から見えてたわけじゃない。高校生になってすぐの頃、突然見え始めた。と言ってもそんな頻繁に見るものでもなく、1ヶ月に1、2回見かけるかどうか。見始めた頃は軽く混乱したし、カウンセリングとかも受けてたけど、慣れれば大したことない。街中歩いててたまに出くわしても、遠目に見る分には、またか、程度にしか感じなくなった。別に実害があるわけでもないしね。ただ大学2年の頃、同じサークルに入った後輩にそれが見えた時は、さすがに答えた。今まで同じ学校内でも見かけたことはあったが、幸い知り合いには一人もいなかったからね。初めて私の身近なとこでこの現象が起こったことになる。先述の通り、別に害があるわけでもなく、その後輩も普通にいいやつなんだが、何せ今までこんな間近であの顔を見たことがなかったから、正直キモかった。極力その後輩とは顔を合わせないようにしてた。結局私が大学卒業するまで同じサークルで過ごしてたが、私はその後輩の顔を知らないことになる。周りの反応からすると結構イケメンみたいだったが、ちなみにその後輩が事故に遭ったとか死んだとかそういう不吉なことは全くなく、多分今でも元気に過ごしてるんじゃないかな。まあこういった感じで見た目キモいのさえ慣れれば何の支障もないので、今まで精神科に行こうとも思わなかったし、お祓いしようとも思わなかった。生涯このままでも別にいいと思ってた。ただ、つい先日の出来事から、今は精神科の方に通おうかと考えてる。なぜなら、自分の顔に穴が開いたから。もちろん穴が開いたように見えるだけで実際に開いているわけじゃない。触ればちゃんと顔の感触あるし、他人からも普通に見える。ただ鏡を見ると自分の顔に穴が開いている。他人ならまだしも自分の顔に穴が開いているのを見るのはきつい。極力鏡を見ないようにはしているけど、それこそ PC の画面にふと自分の顔が映っただけで思わず悲鳴が出る。もし治らないようなら一度お祓いとかにも行ってみようと思ってる。白い傘。先月末のことなのですが、部署ごとこっそり新築ビルに移りました。新しい職場は窓も大きいし、周囲の建物は低いし、緑の多い公園があるから眺めがいいだろうな、と密かに期待していたのですが、近隣のマンション住民からの要望で、ブラインドは開けるな、で我慢していたのですが、そう言われると覗いてみたくなるのが人情というものでして。引っ越しのごたごたもすっかり片付いた数日後に、喫煙室で一人になったから、こっそりブラインドを半分開けてみたのですが、マンションの部屋なんて、遠くて住人が心配するほど見えやしません。なんだってふと下を見たら、いつの間にやら雨が降り出してきたらしく、歩道を人が走っている。でも、用意よく傘を差している人たちもいて、5人ね。ただそれが、全員白い傘で、その場から動かない。信号待ちの場所でもないのに、点々と立ち止まっている。白い傘の連中だけ、歩いてもいないんだな。なんだか、えらく不気味な光景だった。
空き巣の代償。今からだいたい10年ぐらい前の話だけど、空き巣をやってたのね、俺。そんで西日本のある地方都市の郊外にある一軒家に目をつけたんだ。目をつけた理由としては、そこの家主がおそらく夜勤の仕事をしてて夜に家が空くのと、その家の周りは深夜は閑散として人通りもないような場所だったのね。そこの家主が夜勤に出て行ったのを確認して侵入、金品を物色してさっさとトンズラするかって思った。そしていざ金目のものを探すかと思った時に何か物音がする。何か硬いようなものを噛んでるようなカリカリというような音が台所の奥から聞こえてきた。最初はネズミか何かだろうと気にしてなかったが、だんだん音が少し耳につくようになったので懐中電灯で照らすと、そこにその音源のものはいた。真っ黒い犬みたいな何か。俺がそれを見て思った感じはそうだった。ただ犬と違うのは、体の色が墨で塗りつぶしたような漆黒であったことと、何やらそれがぐにゃぐにゃうごめいていたこと。しばらく全身が硬直していたが、そのものの動きが急に止まり、こちらを向いた。実際目などはついていなかったが、凝視されたという感じがあった。その瞬間、冷や汗が滝のように溢れ、俺は急いでその家から逃げ去った。それだけで終わればいいんだが、俺についてきたのか、俺の視界の隅に時々それがいる。いるだけで害はないんだが、見るたびに形が変わっていて気持ちが悪い。最初は犬のようだったのだが、タヌキのようになり、猫のようになり、最近では人間の子供のような姿でうろうろしている。そしてそれを見るときは、大抵何か物音がする。最初は硬いものをかじっているような音だったが、最近では何か物を食べているような、くちゃくちゃといった音を立てている。おとといの夕方も、その真っ黒なものが視界の隅でうごめいていた。嫌なんだよ。ほんのり怖い体験といえば、今年の7月半ばのことなんですが、夜中の1時過ぎくらいでしたか。表で酔っ払ったおじさんが騒いでまして、何かブツブツ言いながら通り過ぎていったと思ったら、また戻ってきてブツブツ。暇なんで網戸越しに観察してたんですが、それが30分くらい続いた後、俺の部屋の真下の道路の真ん中で大の字に寝転んじゃいまして。でまたブツブツ言ってるんで、聞き耳立ててみたら、嫌だよ、嫌なんだよ、って上ごとのように繰り返してまして。で、よっぽど嫌なことでもあったんだろうな、なんて思いながら眺めてたら、そのおじさん、いきなりガバッと起き上がって、道路に四つん這いになったと思ったら、すごい大声で、いい加減にしろよ、ついてくるなよ、だから俺は嫌なんだよ、俺はな、お前らが嫌で嫌で仕方ないんだよ、とか絶叫して、嫌なんだよ、と大声で連呼しながら、アスファルトの道路に頭をガンガンと打ち付け始めちゃいまして。10回近く打ち付けた後に、地面にうつ伏せに伸びて、もう嫌だ、ついてくるな。ああ、嫌だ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 。あまりのことにあっけに取られていると、むくっと起き上がって、嫌だ嫌だ言いながら、どこかへ行ってしまいました。ひょっとしておじさん、普通の人には見えない何かにつきまとわれてて、酒でも飲まずにはいられなかったのかと思ったら、
ものすごい鳥肌が立っちゃいまして、その付きまとっていたものがまだその辺うろついているんじゃないかと思うと、その夜は怖くて寝られませんでした。翌朝見てみたら、アスファルトにかなりの血痕が残ってて、怖いやら心配やら。その後しばらくは夜道で酔っ払いに会うと怖くてしょうがなかったですよ。徹夜でゲーム。厨房の頃、夏休みか次の日が休日だった時、私は深夜12時を回り、家族が私以外全員寝室に行き、眠りについてもなおゲームを楽しんでいました。親はほどほどにしなさいよとは言ったものの、そんな言葉を私は聞きっこなしでずっとゲームをしていました。実は私の家の隣の坂道にはよく女の霊が出るとか、あと祖母が数回亡くなった祖父に出会ったりしているのですが、祖父の霊は孫の私を守ってくれるであろうし、ゲームで遊んでいる隣の部屋に仏間があったので守られている気がして、特に怖いとも思うことなく遊んでいました。ただ12時半を回ったあたりからとても嫌な気分がしてきました。例えるならば、テレビの砂嵐のようなモヤモヤが張ってくるような何とも言えない気分でした。私はなんとなく鏡みたいになる黒いテレビ画面を見てはいけない気がしたので、ダンジョンの切り替えの時には目をつぶってやり過ごすようにしました。そのゲームはやり込んでいたので目をつぶるタイミングをつかむのは簡単ですが、一度だけタイミングを誤りました。あ、しまったとは思ったのですが、目を開けてしまいました。その時の気分は最悪でした。前述の砂嵐のモヤモヤが先ほど感じたより余計に色濃く感じられました。テレビ画面を見てしまいました。私の真横に髪の長い女が座っていました。一瞬で相手の顔は髪に隠れてほとんど見えなかったはずなのに、女の目と私の目がしっかり合ったのを感じました。私と目が合った瞬間に女は目を見開いたかと思うと、私がついているテーブルの下にものすごい勢いで倒れ込むように隠れました。はっきりと覚えていますが、一瞬の出来事でした。相手が隠れるぐらいだから、そんなに悪い例ではないかもしれませんが、言ってみれば、私の足元にその女がいる状態なので、とても恐ろしく、私は身動きが取れませんでした。外が明るくなり、父親が起きてくるまで一心不乱にゲームをこなしていました。それから私は、その部屋で徹夜を一人ですることは二度としませんでした。排水口。ワンルームの安マンションで一人暮らし3年目。ユニットバスなので、基本的によっぽどの時でもない限り、湯船に湯は張らず、今日もいつも通りシャワーのみで済ませるつもりでした。コックをひねって湯を出し始めた時、ふと足元がざわつくので、何かと思い視線を落としたら、何本もの髪の毛が。放っておいたら排水口詰まりの元になると思い、とりあえずその髪を取ろうと、シャワーを一旦止め、しゃがみ、揺れている髪の毛を引っ張りました。夢じゃないんです、絶対。最近疲れてるからもしかすると幻だったのかもしれませんが、
それにしては私の意識はあまりにもはっきりしすぎてるし、感触もリアルすぎます。髪の毛が流れかけて揺れる排水溝、その中に確かに目玉があったんです。そしてその目と私の目は正面から視線がぶつかったんです。はっきり覚えてます。白目の部分は血走っててギラギラしてて、あれは確実に人間の目玉です。排水口の中に目玉がいたんです。驚きと恐怖で声も出ず、ただ慌てて浴室を飛び出しました。多分信じてもらえないと思うのですが、正直今すぐにでも引っ越したい。目玉の確認はできていません。お風呂にも入れていません。誰か、助けて。幽霊ガード。もう何年も前だけど、職場の同僚と仕事の帰りにドンキに向かってる途中の話。同僚は地元民なので、裏道に詳しいため、運転をお願いした。仕事がだいたい21時頃終わるので、当然あたりは真っ暗。私もそのドンキの場所は知っていたけど、職場からの近道ということで同僚が使った細い道は初めて通るところばかりだった。それで、あるガード下に差し掛かった時、突然背中と腕にゾワワワワっていう感覚が、思わず身震いするぐらい。そこは何の変哲もないガード下で、右側によくあるひし形を並べたような網目の金網があった。同僚に、なんか知らないけど、今めっちゃ鳥肌立った。って言ったら、ガードをくぐった後で同僚が、雨じゃなくてもここは嫌だよね。と返してきた。雨じゃなくても。前日の通り、私には初めて通る道だったので、同僚の言う意味がわからず、詳しく聞くと、こういうことだった。何年か前にバラバラ殺人事件があって、あのガード下で遺体の一部が見つかった。手や足が金網に刺してあった。被害者は女性で新聞にも載った。以来、雨の夜にはその場所で女性の幽霊が現れるということで幽霊ガードと呼ばれている。おそらく雨夜の日に被害に遭ったのだろうと地元ではもっぱらの噂。幽霊とか見たことのない私もさすがにゾッとしてしまった。以来、時々同僚と仕事帰りに寄り道することになってもあの道は使わないでほしいと頼んでる。同僚にとっては雨さえ降ってなければ便利な近道なのだそうだが、私はもう二度と行きたくない。その事件も地名を入れて調べれば見つかるかもしれないとのことだが、怖くて調べてない。ちなみに、C 県、M 市です。繰り返す家族。先週のことなんだけど、小3の俺の弟が体験した話。弟はその日、学校を終わって一度家に帰ってから、仲のいい友達と一緒に近くの公園で遊ぶことにした。夕方になってかくれんぼしてたら、珍しいことに、父、母、俺の家族全員が揃って
その公園まで迎えに来た。それが弟には結構嬉しかったらしく、かくれんぼを途中で切り上げて、友達に一声かけて、俺らと一緒に帰った。家について宿題し始めると、これまた珍しく、俺が弟のそれを見てやった。宿題やってる間も、いろいろとゲームの話だかなんだかの話で盛り上がったりして、機嫌のいい俺は、ずっと弟のそばにいた。やがて夕食の時間が来て、母が1階のダイニングから声を張り上げた。俺たちの部屋は2階だったので、大声で返事して下へ降りた。何でもない日なのに夕食はごちそうで、弟の大好きなハンバーグとかが並んでて、寡黙な父もさっさと平らげてしまった弟に、俺の半分食うか?と、かなり気を配ってた。そんな中、いつも見てるアニメの時間になったのでテレビをつけると、なぜか砂嵐で、チャンネルを回してもテレビはザーザー言うばかりだった。すると突然母がリモコンを取り上げ、テレビを消した。その顔がニコニコしてたので、ちょっと不気味だった。夕食も終わると、やっぱりニコニコしながら、母がケーキ買ってあるの。父が一緒に風呂入るか。俺は新しいゲーム買ったんだけど、と明明に魅力的な提案をしたんだが、そこで弟はいたずらを考えた。優しくされると意地悪したくなるとかいう天の弱的なもので、トイレ行ってくると言って帰ってこないという、まあガキらしい発想だった。うちのトイレは鍵をかけるとノブが動かなくなる仕組みで、ドアを開けたまま鍵をかけてそのまま閉めるとトイレが開かずの間になってしまうのだ。この家に越してきたばかりは、弟がよくいたずらして頻繁に10円玉を鍵穴に突っ込んでこじ開けるということがあった。で、弟はその方法でトイレの鍵を閉めて、自分はトイレの向かい側の脱衣所の床にあるちょっとした地下倉庫に隠れて呼びに来た家族を脅かそうとした。らしい。らしいというのは、実は弟は公園で友達と別れた後、行方がわからなくなっていたのだ。弟はかくれんぼ中に突然帰ると声を張り上げてさっさと帰ってしまったので、誰かが迎えに来たかどうかは誰も見ていないらしかった。日が暮れても何の連絡もない弟を俺たちは心配して、警察にも捜索願いを出して町内のスピーカーで呼びかけもした。父親は弟の友達の家に電話かけてたけど、あんな取り乱したのは初めて見たし、母親なんか早々に泣き崩れてた。俺はというと、弟が遊んでたっていう公園の周りで聞き込みして探し回ってた。マジで終わったかと思った。一方弟は、例の地下倉庫に隠れている時に自分を探しているという町内放送を聞いてしまった。困惑していると、突然ダイニングの扉が勢いよく開かれて、三人がゾロゾロとトイレの前に歩いてきて、またさっきみたいに、ケーキ買ってあるの。一緒に風呂入るか?新しいゲーム買ったんだけど。と声をかけた。そのトーンが全く同じだったらしく、弟もただならぬものを感じて、その様子をこっそり見てた。すると三人はまた、ケーキ買ってあるの。一緒に風呂入るか?新しいゲーム買ったんだけど。と言いながら、トイレのノブをガチャガチャ言わせ始め、そのうちドアを叩き始めて、ついにはドアをぶち破りそうな勢いのすごい音が鳴り響いた。弟はもうそこでガクブルで、見つかったら絶対殺される、と思ったらしい。時を置かずドアが破られて嫌な静寂が流れた。やがてその家族っぽい何かどもは、さっきの、ケーキ買ってあるの。一緒に風呂入るか。新しいゲーム買ったんだけど、を繰り返しながら2階に上がっていった。弟は弾けるように地下倉庫を飛び出し、
家の玄関から靴も履かずに全力疾走で逃げ出した。無我夢中で走って着いた先はかくれんぼをしてた公園だった。公園にはまだパトカーが止まっており、聞き込みをしてた警官に泣きついたらしい。その連絡を受けて近くにいた俺が駆けつけて無事に弟は見つかった。その時に弟が警官に話した内容をこうしてまとめているわけだが、当然警官は信じないし、別に弟は見つかったし、プチ家出として片付けられてしまった。だが、それから家に帰ってくるなり、真剣な顔でテレビのチャンネルを回し始める弟を見ると、とても出まかせとは思えない。